はい、みなさんこんにちは。今日は夫婦花、花のみゆきさんという方の歌です。香西かおりさんのね、修練歌とかって覚えてる？秋の恋の歌っていう三拍子のね、シンプルな歌なんですけど、ああいう歌が好きな方におすすめの歌です。今日は、歌手さん花野さんからマイナス2キーでレッスンしたいと思います。ほっこり演歌です。けたら心晴れ晴れ春が来る。いいですね。幸せな歌詞がもう最初から並んでます。つぼみが開くじゃなくて弾けるっていうのがなんか若々しくってはつらつとしてていいなと思います。皆さん好きなお花のつぼみを頭に思い浮かべてくださいね。イメージが大切ですからね。夫婦花ってどんなお花かなって、あなたの好きな花でいいので想像力を膨らませてあげてくださいね。で、幸せ演歌みたいですからニコニコして歌いましょう。ぶっちゃおずらで歌うのはやめましょうね。あとは三拍子のお決まりですけど、1、2、3、2、2、3っていう感じで三拍子を取っていく。1、2、3、3つも並んだ先頭はちょっとだけ、言葉をはっきりするという感覚のアクセントを置いてあげると非常にリズムに乗りやすくなりますね。すごく極端にやると、つぼみが一つ弾けたら、こんな感じです。で、このぐらいやっても そんなギリギリかな、嫌味はないと思いますので、最初その言葉がはっきりしなくて私の声こもっちゃうって方は、今私が歌ったぐらいに、はっきりと滑舌を意識して 1、2、3 をやっていただくといいかなと思います。その後も同じね。心っていうのは、口の奥の方を吸った息が下から上がって喉のカーブのとこにカツンと当たるっていうことによって、かきくけこの発音がきれいに出ますから、しっかり息を当てましょうね。ロの字はベロ先キリッとさせてください。晴れ晴れ、レもそうです。春がのるもそうです。ラリルレロは得意っていう人はいないので、ぜひ皆さん日頃の鍛錬が大切。春がくるですよ、るですよね。ラリルレロ頑張りましょう。で、その後せっかちさんは要注意。1、2、3と間が空きますからね。1、2、3、ちょっと間を取ってから次のコーナーに行こうね。フライングしないでください。その次は、そんなにすぐに歌がブワッて盛り上がらないので、ちょっと低い音をなぞりますから、優しさを携えて。縁という字で結ばれた、またレが出てきましたね。結ばれた。で、このなんとかという字で結ばれたっていうのが1番2番3番とも歌詞共通になってますから、1番が縁、円つったって円西の方ですよ。10円20円の円じゃありません。それだとなんかお金で結ばれたみたいになっちゃいますからね。円西ですよ。2番が愛、3番が夢ということですね。なんか余裕があればね、振りとかしてあげるといいかもしれない。結ばれたってあ、でもこっちマイク持ってるか。目音人生道半ばだから、まだこの人たち若いってことよね。で、夫婦人生道半ばって言われると結婚してしばらく経ったみたいな感じがするのだが、なんかね、2番3番の歌詞とか見てると、あ、これ結婚式の時に歌ってもいい歌じゃないって思ったんですね。ですから、結婚式に歌う歌って言ったら祝い酒とかってね、思い浮かべると思いますけどもね。ちょっとその辺も更新していただいて、もうこの歌もいいんじゃないかなと思います。で、目音人生、ゆっくり伸
登っていくじゃん、メロディーが。ここでトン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 って背が伸びるような感じで盛り上げていってください。ミーチっていうところは2個下げても高いので、裏声でもいいし大きい声を出さなくても言ってるふりでも大丈夫。地面と人生道半ばとかでも全然大丈夫なので、あんまりこの音しゃかり気に出そうと思わない方が歌の雰囲気が崩れないと思います。でその後も 1,2,3 間があるよ。道半ばの 1,2,3 次可愛く春夏秋冬じゃんじゃんじゃん心をつなぎ、あなたと咲かせるちゃっちゃっちゃ、で咲かせるちゃっちゃっちゃっていうのをね、取っていただくとずれにくいです。あなたと咲かせるのとこだけね、3拍子がすごい取りにくいんですね。一箱だけ4拍子の箱が突っ込まれてるんですね。だからちょっとそこだけね、三角でこうね指揮してるとずっこけますから、そこつじつま合わせるために咲かせるちゃんちゃんちゃんっていう風に取ってみてください。咲かせるのるもラリルレロのるですね。目をとおばな、音バナを歌える人は歌ってもいいし、切って歌ってもいいので、私が歌えと言われたら目をとってとって伸ばしてるところの時間をちょっともらうよっていう感じで、とおバナとって伸ばしたから途中で息吸ってと伸ばした音のおで帰って着地するみたいな感じでやってます。違うとこですってもいいですよ。目をととかでもいいですしね。うん、息を吸うところを変えてあげるとあなたらしさ個性が出る歌い方がね できますので、まあ、こういうシンプルなメロディーラインの歌はね、みんな簡単だと思っているかもしれませんけれども、そういう歌こそ自分らしさを随所に出せる歌ですから、まあ、表情もそうだし手振りもそうだしね、息継ぎもそうだしね、まあそういう、教材として歌ってもいいんじゃないかな。しかも幸せ演歌だからみんな楽しくなれるもんね、というような歌でございました。じゃあね、一番通して歌ってみようね。いきます、それ 1,2 あ、はい。つぼみが一つはじけたら心晴れ晴れ春が1,2,3 円という字で結ばれた目をと人生道半ば、1,2,3 春夏秋冬心をつなぎ、咲かせるチャチャチャ、目をとおばなね、にっこりできますよね。お伝えしきれなかったもっと細かいポイントは後ろに書いてあるレッスン CD に入ってたりします。よろしくね。それじゃあまたね。なんで私こうやったのかしら。よろしくね、よろしく、よろしくね。じゃあね、バイバイ。終わり。演歌の森、演歌の